因数分解の公式って覚えなくていいって本当？こんにちは。カズマナ先生ことカズマナブです。因数分解で苦しんでいる方、きっと多いかと思います。でも、ある必殺技で公式を覚えずとも全て解決できてしまうんです。本編でバッチリ解説しますので、ぜひメイン動画に足を運んでくださいね。